はい、毎度おなじみ天の声です。今回は初コストコ動画ということで、コストコファミリーお寿司2パック食べた時のヤーツになります。1パックね、48貫なんで、2パックで96貫ですね。このファミリーお寿司、想像以上にでかすぎて、僕の家の冷蔵庫にね、余裕で入らなかったんですけど、なんかね、コストコって全部ね、商品でかいんで、感覚麻痺して店の中ではそこそこでかいぐらいに感じるんですけど、家に帰るとね、買ったやつ全部冷蔵庫に入らなくて積むっていう。その話はおいおいするとして、とりあえずね、本編いきます。それではどうぞ。いただきます。はい、ということで、コストコさんファミリー寿司2パック96貫を食べていきます。まずはマグロ、お寿司界における代表的なネタですね。このコストコお寿司48貫で2678円、つまり1貫あたりはね55円か、100円チェーンの回転寿司並みの値段ながら、サイズがでかいのがね、特徴ですね。このマグロも例外じゃなくて、大体ね、1.5 倍ぐらいのサイズ感あります。でかければでかいほど、食べ物って美味しいんで、当然ながらね、このマグロもうまいです。次はイカちゃんの前に、わさび醤油を生成しております。寿司早く食べたさすぎてわさび醤油作るの忘れてたんで、ちなみに僕辛いの苦手なんですけど、わさびの辛さは全然いけますね。だから思いっきりかけていくと、このね、イカちゃんゲソ太郎ですね。肉厚でねっとりした、舌触りの割に噛んでみるとね、意外とすっきり噛み切れて、しかもコリコリしてるっていう、もちろんわさび醤油とのね、相性も抜群ですね。イカは新鮮なものじゃないと噛み切れないって、偉い人が言ってたんで、裏を返せば、このコストコファミリー寿司が、新鮮である証ですね。人気商品で回転率良かったんで、常に出来たてが提供されてた影響かもしれませんね。さあ、お次はブリですね。ブリブリ。僕めっちゃブリ好きなんですけど、この魚の脂のね、甘みがたまらないっす。このブリとかいう食材、煮ても焼いてもお寿司でも美味しいって最強すぎませんかね。ブリの照り焼きとか、あれめちゃくちゃ美味しいですよね。ご飯と合いすぎて無限にご飯なくなりますもん。ブリの照り焼きを食べてると思ったら、気づいたらね、ご飯を食べてた。そんなことはね、日常茶飯事ですよ。お次はボイルエビ。丁寧にね、これ尻尾取ってあるんで、そのままいけちゃう系男子。僕ね、エビフライのエビは食べるんですけど、寿司ネタのエビの尻尾は残すっていうね、変な宗教入ってるんで、これはね、嬉しいですね。エビってね、味も美味しいんですけど、このね、赤と白の色が綺麗で、お寿司桶だけじゃなくてね、ピザとか、いろんな料理に入ってると、それだけで映えますよね。味もうまいし、料理の配にも貢献するとかいう、これまた神食材ですね。そしてお次はサーモン。他の寿司がだいたい5貫ずつなのに対して、なんとこのサーモンだけね、10貫入ってるっていう、エコひいきされてますね。ただまあね、ひいきされるだけあって、めちゃくちゃうまくて、醤油なくてもね、ほら、魚の脂の甘みだけで、思わずニヤニヤしてしまうぐらい。個人的にこのファミリーパックの値段の中で一番うまかったですね。これはね、エコひいきされますわ。サーモンといえば子供が好きなネタランキング堂々の1位かっこ妄想なんですけど、これだけ美味しかったらね、お子さんたちで取り合いになりそうですよね。お次は生タコ。イカ同様ね、コリコリとした食感がたまらんやつ。余談なんですけど、僕ね、タコの中で吸盤が一番好きなんですよね。変態なんですけど、子供の頃とかね、タコ足の吸盤だけ分けて食べたりしてました。お寿司のタコ美味しいんですけどね、多くは吸盤がついてないのが僕個人としては少し残念ですね。吸盤だけ乗ったね、寿司ネタとかあったらめっちゃ嬉しいんですけど、需要はね、なさそうですね。
次はホタテ貝柱、まあ、原価がね高いんで100円チェーン店だと、まあ、小さくなりがちなネタなんですけど、あ、シャリを覆い隠すほどの大きさ、そしてねバッチリな肉厚を兼ね備えていて、あ、ちゃんとねホタテ貝柱してます。まあ、この値段からは考えられないクオリティからね、まあ、コストコ寿司界でも、まあ、屈指の人気で、まあ、その人気にあやかっていろんな寿司パックにね出張してますね。まあ、見てください、この寿司パックとかホタテでかすぎてねもはやね、まあ、苦しそうじゃないですか。まあ、3密ですよこれは。うん、さて再びサーモン、まあ、この時はねうますぎて夢中で食べてしまったんですけど、まあ、後から考えたらね、まあ、せっかくね倍の数あったんで、まあ、半分は炙ったりして、まあ、炙りサーモンにして食べたりしてもよかったかもしれないですね。バーナーなくてもね、まあ、意外とフライパン使って、まあ、それっぽくできるんで、あ、僕のね大好きなね、まあ、ニンニクとかねつけて食べたら、まあ、優勝できたかもしれん。食べてる時って食べ物のうまさに脳みそ支配されてるんで、こういったね発想って大概食べ終わった後、まあ、編集してる時に気づくんですよね。全力で後悔してます。次はネギトロ巻き。まあ、ネギトロの他にねキュウリとシソのハッピーセットになってて、まあ、濃厚なトロの味わいながらにして、まあ、さっぱりな後味に仕上がってますね。ただまあお子さんはね、まあ、シソとか苦手な、まあ、人多いと思うんで、ネギトロで飛びついちゃうと文字通りで、ね、苦い思いをすることになるかもしれん。まあ、光り物もそうですけど、まあ、シソも年を重ねるにつれて美味しく感じる系食材の一つですよね。さあラストネタは厚焼き卵、唯一ねこの中でシャリなしのネタですね。寿司屋のね卵焼き僕結構好きなんですけど、あのなんか甘くてしっとりしてふわふわしたやつ、なかなかね家で再現しようと思っても難しいんですよね。まあ、僕が作るともうすぐにね水分飛んで外かパリパリのねパリピー卵焼きになっちゃうんですよね。それでも美味しいからいいんですけど、一回ね自分の手で寿司屋の卵焼き作ってみたいですね、巨大なやつ。さあ一パック目、まあ、完食し終えたんでこの調子でね二パック目は食べていきます。こんだけね種類豊富なんで、これファミリー寿司一人で食べても味のね飽きとか全然関係なくねブイブイいけちゃいますね。あと思ったのが、まあ、ファミリー寿司だけあって、まあ、癖の強いネタがないのも、まあ、あの家族で購入するには嬉しいかもしれませんね。例えば光り物とかって、まあ、子供にとってはね結構諸説あるところじゃないですか。まあ、苦手なねお子さんも多いと思うんですよ。もう各言う僕も、まあ、昔はねあんまり好きじゃなかったですね。まあ、今はむしろね、まあ、マグロ様とかを差し置いて、まあ、好きな部類に入るんですけど、まあ、ただね、まあ、そういう癖の強いネタとかがなくて、まあ、かつね小学生が大好きなサーモンが多めに入ってるっていうのはよく考えられてるなって思いますね。まあ、先ほども申し上げたんですけど、まあ、サーモンがね例えば他と同じ五感とかだと、まあ、場合によってはね子供たちで取り合いになったりするんで、まあ、ただね、まあ、一つ懸念材料なのが、まあ、このサーモンキッズだけじゃなくて、まあ、大人にとっても、まあ、理性が飛ぶぐらいね美味しいんですよね。だから、まあ、我を失った大人が、まあ、おこっちゃま戦争に参戦しないかなって、まあ、それだけが心配ですね。まあ、仮に4人家族が全員ね全員僕だったとしたら、まあ、血の雨が降ることになるかもしれない。そういやね、まあ、これあの裏話なんですけど、このファミリー寿司って、まあ、1パックね48巻じゃないですか。だから、まあ、2パック買っても、まあ、96巻なんでね、まあ、100巻ギリギリ届かないんですよ。でも、まあ、どうしてもやっぱね、まあ、サムネに、まあ、ドヤ顔でね、まあ、100巻って書きたかったんで、4個ぐらい入りのね寿司買って、まあ、こっそりね足したろって思ったんですけど、そもそもね、まあ、コストコにね売ってなかったですね、4個入りの寿司。すべてがでかいコストコで、そんなね、甘えたも売ってるはずがなかった。その日ね、売ってた一番ちっちゃいお寿司パックでも18巻入りだったんですよね。4巻はバレへんけど、18巻はさすがにバレるなって思って、諦めましたね。いやーもうね、ドヤ100巻、サムネに書きたかったですね。2桁と3桁とではね、結構印象違いますよ。ちょくちょく売れてるんですけど、コストコのお寿司って、このファミリー寿司以外にもいろいろあるんですよね。
バリエーションは豊富で、どれもこれも共通して言えることは、めちゃくちゃうまそうなことと、とにかくやたらとでかいことですね。数ある中でも特にね、犯罪度指数が高いって言われているのが、このね、回転ちらし寿司ですね。コストコ界のアイドル、ホタテ貝柱、そしてイクラズワイガニと、とにかく高級な寿司ネタを乗せまくったこちらのちらし寿司。なんとね、重さは1キロあります。そして、値段がね、なんとこの内容で2580円と、個人によって感じ方違うと思うんですけど、正直ね、めちゃくちゃ安くないですかね、この値段。これがね、駅弁のサイズとかなら、妥当だと思うんですよ。この内容で2580円っていうのはね。ただね、1キロサイズでこの値段ですからね。普通の人なら間違いなく腹パンになる、もしくはね、オーバーキルされる量なんで、実質、これはね、高級食材食べ放題2580円ですよ。これはね、人気の理由もうなずけますわな。ただね、一つ懸念点として挙げられるのが、海鮮食材なんでね、日持ちしないんですよ、これ。つまり、裏を返せば、このね、1キロとかいう膨大な量を、その日のうちに食べる必要があるっていう。多分ね、デザートとか入れる余裕ないんで、買うときは、その日のね、食事が、ホタテ、イクラ、ズワイガニだけになるっていうね、覚悟が必要です。もしくはね、複数にいるなら分けるのも手ですね。例えば2人で割ると、1人 500g と、ちょうどいい感じのね、量になる上に、値段も、半分1225円になるんで、あ、ちゃうわ、2580円割る2なんで1290円ですね。1290円になるんで、かなりおすすめです。あとは、このファミリー寿司のプレミアムバージョンで、特選ね、ファミリー寿司っていうのがありますね。50貫で4980円と、お値段約2倍なんですけど、その分ね、具材が豪華になってて、エビが生になったり、タイやイクラが追加されたりする中、一番の注目点は、本マグロが使われているところですね。僕も、大食い王選手権の本戦で初めてね、口にした本マグロ、ぶっちゃけね、うますぎてうまい棒になっちゃうぐらいだったんで、これがね、あれだけで倍の値段を出す価値はあると思います。しかも、本マグロ10貫入ってるんですけど、そのうちね、5貫は中トロなんですよ。僕はまだね、本マグロね、赤身しか食べたことない侍なんですけど、それでもだいぶね、口の中でとろけたんで、中トロとかなったらね、口の中で消えてしまったりせえへんからってね、逆にね、心配なんですけど、大丈夫か。言うてる間にラスト1列ですね。このファミリーお寿司2パック買うかどうかめちゃくちゃ悩んだ挙句購入して、超絶ね、楽しみだったのに20分ぐらいで終わりを告げようとしてるんですけど、楽しいことはね、早くすぎるって言いますしね、至福すぎる20分でした。てかあれですね、お寿司食べていくにつれて器の黒が画面に占める割合が多くなってきて、そっちにね、光のバランス合わせるんで、卵が光り輝いてきてますね。さあ最後はこの光り輝くね、神々しい神へと昇華した厚焼き卵に醤油をかけて食べていきます。醤油の塩味と卵の甘みが、甘辛の関係になってで、犯罪になると。テンション上がりすぎて謎のハッスルを披露します。ちなみに撮影日当日、深夜午前2時頃、当然ね、周りに人がいないんで、ただの変なおじさんですね。